最寄り到着。じゃ、いつもの反省会会場にレッツゴー。ゴー。二人とも走らないで。もう。三人とも走って行ってしまったわ。リンコ、私たちも行きましょう。あの、ユキナさん。どうしたの、リンコ。ラウダーは、役目を終えた、というお話。突然で申し訳なかったわ。まだ不安があるかしら。いえ、ユキナさんの思いは伝わりました。私も同じ気持ちです。ラウダーは私にとっても大切な曲なので、少し話をしたかったんです。あなたは熱心にあの曲をやりたいと私に伝えてくれたわね。あの曲を初めて聴いたとき、ユキナさんが歌ってる姿がすぐに浮かんだんです。私たちはきっとこの曲を演奏するんだろうなとも思いました。だからユキナさんのお父さんの曲だと知ったとき、とても納得しました。あの曲に宿る情熱、あの当時から私にもそれがあるのだと気づかせてくれてありがとう。ユキナさんの心の中には初めから音楽への情熱が宿っていました。それは出会った頃からずっとです。その炎はロゼリアとして歩み続ける中でどんどん大きくなってきていると思います。だから井川さんのユキナさんは歌いたいという思いで歌っているはずという言葉に納得がいきました。あなたは本当に初めからずっとロゼリアを信じてくれていた。情熱も誇りもすべて。その熱に触れたからこそ私はロゼリアに入りたい、一緒に演奏したいと思ったんです。これまで本当にいろいろなことがあった。不安に感じたことはなかった。きっとあなたが一番敏感に何かを感じていたはず。たくさん悩みました。時には声を荒げてしまったこともありました。でもそれは私たち5人のこと、それからロゼリアの音楽を信じていたからこそです。私の大好きなロゼリアはどんな時も真摯に音楽に向き合っていますから。リンコ。だからもうダメなんじゃないかと、そう感じたことはなかったかもしれません。以前市ヶ谷さんにフェスが終わった後はどうするのかと聞かれました。あなたはどう答えたの？未来に不安はないと答えました。ロゼリアを信じているから未来はいずれ見えてくるだろうと。ユキナさんも皆さんもロゼリアを信じていたから今日のステージに立てたんですよね。あなたの真の強さ、本当に尊敬するわ。私はそんな、私はユキナさんの純粋さを本当に尊敬しているんです。ユキナさんほど強く澄んだ歌声の人他にはいません。やめましょうか、なんだかくすぐったいわ。そうですね。ラウダーをこれまで演奏できてよかったです。私もよ。歌う勇気をくれてありがとう。今日のお別れがあったからこそこの先の未来を歩いていこうとより強く思いました。これからも一緒に歩いていきます。時にはユキナさんを導いていけるように。その強さでどうか私たちを導いて。はい。リンコ、誰よりも強い人、これからもよろしく。